謙信公が忍び、名を進め。私は上杉軍女武者一でござりまする。この春日山の自然がとても気に入りまして、この地をお守りしております。どうぞ皆様よろしくお願いいたしまする。私上杉軍女武者隊隊長春と申しまする。皆様よろしくお願いいたしますわ。そろそろ片付けますか。わしは親方様の側近として戦で先鋒を務め手柄を上げることを誉れとしておる上杉四天王が一人、柿崎泉の神影家なり。お前とこよい。それがしは上杉四天王が一人、そして越後軍学の礎を作りし名軍師宇佐美駿河の神貞光でござる。それがしの軍略の数々しかとその目でご老じよ。我らがお役人様上杉謙信公のご養子上杉景勝様上杉景虎様ご主人。ありがとな。仲直りできてよかった。あの世で会おう。申し上げていこうか。行くぞ。の戦国の世、その激動の時代をこの目で見定め生き抜いてきた。我は謙信公より越後の竜を継ぎし者上杉景勝則。貴重皆、私のことを悲劇の武将では相模の死北条氏康が七男、そして越後の竜上杉謙信の後継者、戦国の世に名を馳せた二人の英雄の義を継ぎし者、我が名は上杉三郎景虎なり。
方様、上杉謙信公ご主人にございまする。かたじけない。では一度前へ出い。さて、では十五郎、皆様方に勝ち時の説明をいたす。かしこまりました。それでは皆様ご協力お願いをいたしまする。右の拳をギュッと握り天高く突き上げてくだされ。ご存知の通り、はい、えいえいおうと三唱お願いをいたします。練習してみますよ。せーの、えいえいおー、えいえいおー、えいえいおー。ありがとうございまする。では親方様の掛け声のもと、もっと元気よくよろしくお願いいたしまする。お願いいたします。おう。では皆の者よろしいか。わしのいざという掛け声の後に続いて大きな声で勝ち時を上げてくれ。よいか。あまり声が小さいとやり直しさせるからの。頼むぞ。あまり小さな声ではわしらもこの後出陣できんからな。では参るぞ。上杉軍全軍抜刀。いざうえい見事であった。これにて士気は高まった。皆の者、これより義の戦へ赴く。準備はよいな。いざ勝利。